回稼げたんですか？稼げない。いや稼げないです、稼げないです。1円も稼げない。地に足をつけないで、うん、簡単に成功しそうだなっていうやつが集まるから、うん、質が悪いんですよ。ただ製品はいいです。うん、やってきました。今日もめちゃめちゃ面白いですよ、これ。めっちゃ面白いよ。先に言っちゃうから。言っちゃダメなの。さっき告知から。そう、今日はですね、皆さん MLM って知ってますよね。マルタイレベルマーケティング、うん、言ってしまえばネズミ講ってやつですね、うん、でそのネズミ講ってみんなキラキラしてるじゃないですか。してます。してますって言っても、はい、あなた私してないですけど。私 MLM ですね。今日はですね、その MLM を実際どうなんだと、儲かんのかとか、どういうやつが多いのかとか、うん、もうその実態をですね、実際にそのやってた経験者から聞きたいということをちょっとリスナーさんからいただいて、今日この会を白々しいですけど、はい、してますからね。下手だな。下手だな。で、ちょっと自己紹介していただけますか。はい、ありがとうございます。聖子です。で私はどこカメラが何本もあるからね。もうどれが正面なんかも全然わかんないまま。はい、聖子です。私は飲食店、オーナーをしつつですね、もともとシングルマザーをずっとやりながら、うん、起業して、うん、で起業してから投資を勉強してとかってやりながら飲食店までやっとたどり着いて、結構コミュニティとかを作ったりとかってやりながら活動してます。はい、これ、はい、今回のセッションね、ちょっと前半と後半に分けて情報商材と MLM、はい、どっちも聖子さんに全部解説していただけ。いやマジで、いやこれね、出会いから言うと俺と聖子さんの出会いから言うと、上に MUP ラウンジっていうのがあって、 そこに来ていただいてて、なんか飲食店の、ね、交流会があった。飲食店のオーナーの交流会みたいのがあって、うん、そこに俺たまたま居合わせて、はい、で何やってるんですか、いやこんなのどこから資金ゲットしたんですか、はい、こんな感じでお金持ちになったんですみたいなね、そんな話を聞いた時にこりゃ面白いと。もうめっちゃ喋るし、お酒入ったらマジ最強みたいなことで、今日も俺下降りたけど聞こえたもん声でしょ。嘘。もうという感じで、お酒も用意しながらゆったりと全てをちょっと現実の全てを公開していきたいなというふうに思います。じゃあまずね、 MLM の今日セッションから、はいはい、で次回次取るのが、情報商談ですね、はい、まず MLM から。じゃあ、はい、実際に MLM ってなんかアムウェイだったりとか、うん、なんかいろいろあると思うんですけど、はい、何の MLM に入ってたんですか。私はニュースキンやったことあります。ニュースキンってどういうのですか。ニュースキンはサプリメントと、あとは結構美容系の器具ですね。あと基礎化粧品、いや、ね、っていうか、はいはいはい、もはや何でもあるんですよ。何でも引っ付けとけば売れると思ってるんだ。引っ付けとけば売れる。もうこれ2杯目ぐらいだよね。もう来てるんだから。情報商材とちょっと違って、うん、またなんか商品がちゃんとあるんですけど、うん、何でもかんでもありますよね。サプリメントの種類だけでも相当ありますからね。歯磨き粉とか。歯磨き粉まで。日用品まで。そうです。歯磨き粉が出てくるんですよ。あ、すごいね。そういうなんか日用品をガンガン混ぜてくるんで、何ありますかって言われたら結構何でもあるんですよね。それをどういう風に買うんですか。私が買ったのはすごい、ごめん、はい、きっかけ、それに入ろうと思った、なんか入会みたいのがあるんですか。それがなんか昔はファミレスに行くと、そういうなんかこうスーツ着た人とかがコミュニティみたいに何人か集めて、なんかこう説明してお金持ちになるよみたいなのはこう昔からあるやり方じゃないですか。でも私が入ったきっかけっていうのは、もっとわからないように商品が組み込まれてたんですよ。すごいね。それがすごい面白くて。俺上で一昨日1時間半ぐらいか、そうです、1時間ぐらい半ぐらいやって、普通だとね、人に話しかけるの嫌いだからあーみたいな右から左に流すんだけど、この聖子さんは面白かったね。前向いてみんなも多分そうなるよ今日。ごめん、なんか私もそのぐらいからはやっぱちょっとまだ食に手をつけなきゃやばい、じゃあ手に食をつけないとやばいなって思い出せたんですよ、はいはいはい、でも女の人の考えることって大体美容系に行こうかなとか、女の人としてちょっとこう、私そっち系やってるから綺麗でしょとか見栄えがいいでしょみたいな、やっぱ行きたがるんですよ若い女の子は、はいはいはい、でそれに行こうと思って、私はリンパマッサージのディプロマっていう、こう試験を受けるみたいなのを取った時に、その中に組み込まれてたんですよ。あ、なるほどね。マッサージの試験をいくらいくらで受けれますよ、その試験の中にはクリームから全部ついてくるんですよ、ニュースキンの。なるほどね、はいはいはい、うまいね、めっちゃうまいです、めっちゃうまいです。だからそれを
を使って、うん、あのマッサージの仕方を教わるんで、はいはいはい、必然的に買うんですよ一緒に商品を。でそれでお客さんにやってあげることによってまた勧誘してね、そしたらお金になるでしょっていうような仕組みでやってはったんですよ、ね。じゃあマッサージの試験を受けて気づいたらニュースキンに入会してた、はい、あ、そうですそうですそうです、で入会した後はなんかあれってネズミ講って下を紹介しろみたいな、なんか圧力があるんですよ、あります、あるんですよね。圧力っていうよりはなんか多分上の人は下を教育しないと伸びないんで、ものすごく教育してくるんですよ。どういう教育なの？いやもう基本的にセミナーみたいな感じで、その見せ方とか売り方とかその口説き文句とかですね、はいはいはい。でもなんかMLM って普通に海外に行くと結構普通にあるんですよ。で日本だと結構嫌な印象があるんですよね、はいはいはい。で海外のだと本当に商品を中心に売るっていう、その商品が好きっていうファンクラブみたいになってるんですよね、はいはいはい。だからなんか聞こえがいいんですよ、うん。でも日本だとなんか成功するにはこれみたいな、成功ストーリーとこれをいつもなんかくっつけて話すからなんか変な方向に行ってんだなって俺がめちゃめちゃ感じることで、なんかアムウェイのやつとかもなんかボロアパート住んでるのこんなね、あのネクタイ締めてめちゃめちゃ成功ぶってるのがめちゃ、ここあのアムウェイの本社の近くなんですよ、そうめちゃめちゃいるんですけども、なんか日本のその教育っていうのがその成功者になるセミナーなのか、うん、それとも商品を単純に紹介するセミナーなのか、どういうセミナーがあるんですか？基本的にはやっぱりあの金持ちになろうぜ系が多いと思ってるんですよ、私は見てて。それのブランディングを仕掛けるから失敗すると思うんですよね、うん。やっぱりコアな人たちって商品が好きで勝手に買ってるんですよ。だからそこに対していらないのに逆に言ったら商品いいよって言いまくっといた方が後々続く人でいいんですよね。でもやっぱりこう成金みたいなのを見てそこに憧れて入るような入れ方をしちゃうんで、その人たちはそれをできないことに幻滅するんですよ、ね。本当に俺1回なんだかんだ言ってニュースキンのセミナーに行ったことがあるんですよ、新宿のなんかで、うちの会社の5人ぐらいで行かされて、それなんかニュースキンって知らないで、フランクリン手帳のなんとかなんとかって知ってます？いや知らない。なんか手帳の書き方でこれだけで成功するみたいな、もうめっちゃ興味なかったんですけど、なんか付き合いで行ってそしたら前に出てきた人がいきなり僕の年収は1億円ですみたいな、あマジ このセミナーなんなのみたいな感じで始まって、それで後々聞いたらその成功者の体験から下でじゃあどういう風に成功したっていうのはその子分たちがやって、そこからなんか勧誘に移るみたいなのが主流な話で、あれをやってる限りはそんな成功なんて 1,2 年でみんなできないって分かってるじゃないですか。あ、そうですね。むしろ早いやつなんて3ヶ月で分かってるじゃないですか、それだと息続かねえよなっていう話をなんか受けたことがあって、そのおっしゃる通り製品のね紹介だったらめちゃめちゃいいですよね。いやもうでも全員がやっぱ下手くそなんですよ基本的には。何が下手？マジでもうその勧誘の仕方を教える人が下手くそやから、その連鎖なんですよね、下まで。ああ、なるほどね、なるほどね。で、うまくいってる人たちってどういう感じかって言ったら、もう人を育ててあげるのが上手なんですよ。なんか製品をの売り方を教えるのが上手とかっていう感じじゃないですね、はいはいはい、ちゃんとしっかりコミュニティ化してるので、うんうん、この人のために頑張る組織みたいになってるんですよ。あ、なるほどね。カレーパーティーとかやりますよね。あ、それやります。ああいう感じで、そうです、そうです、そうです。いや本当やるのよ、タワマンの中でカレーパーティー。なんでカレーなんですか、ね、毎回カレーパーティーみたいな。結構私のなんか知ってる子とかでも、うん、それこそタワーマンションに住まないと、うん、そのブランディングが崩れちゃうから売れないとか、で結局そういうところに住んで、うん、でも自分は全然報酬入らなくて、うん、パンクしちゃったみたいな人とかいます。いますよね。います、います。それが MLM がなんかおかしいところに積んでってるなってめちゃめちゃ思うところなんですよね。で入ってる人の考えもそもそもめっちゃおかしくって、うん、なんかとりあえず勧誘して、うん、なんか下に自分はいっぱいつけていけば儲かる、うん、でも単純に言ったらそういう仕組みじゃないですか、うん、なのに適当にしかやんないんですよ、うん、なんかやっぱり仕事ってある程度人が働いてる以上にそこに時間を費やしてこそ結果出ると思うんですよ、うん、はいはいはい、でもなんかちょっと隙間時間で人に紹介してできると思ってるんですよね。あ、なるほど。だからやる方も考えがマジでやばい、バラい。聖子さんは MLM で稼いでないんですよね。稼いでない。めちゃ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 稼いだんですよ。くらい稼いでる人なんです。ピリピリピリにしてくださいよ。ピリピリピリにして。これは後々の情報商材の方でどういう風に稼いだかって MLM じゃない。でも MLM を一応足しなんだっていう程度で。うん、いや結構いろいろかじりました、やっぱり、はいはいはい、ここにそこまでたどり着くのにも、うん、はいはいはい、結構いろんなのかじりつきましたけど、
引き際も結構早かったですね、MLM は。まあ、稼げないってすぐ分かります、ね、あ、分かります、分かります。どんぐらい稼げたんですか？稼げない。いや、稼げないです、稼げないです。1円も稼げないです。っていうか、もうそもそもやっぱり、その人に会ってっていう、もう労力もかかるし、頭も使わないといけないし、私がやった頃なんか、まじ Facebook しかなかったんですよ。でも Facebook もまだそんなに盛んでもないような状態だったんで、リアルでそれをやっていかないといけないっていう、もう本当、ビラ配りと一緒なんですよ。そこに結構非現実的なものを感じました、こういう情報ってどこのカメラに話すのよ。こういう情報ってないでしょ、みんな。ないでしょ、聞いたことないでしょ。でだからみんななんかね、こうやったらお金持ちになるよみたいなね、ことばっかりに集まって、うん、でならねえよって情報に集まんない。だからこういうね、いい情報があるんですよ。いや俺 MLM を紹介してくれる人いないかなって言って、なんかあそこ洗脳されちゃってて、ね、みんな、いやすごいいいものですって話になる。でも実際に MLM で集まる人って本当に製品が好きな人と、うん、なんかわからないけど成功に集まる、うん、でこれが 9.9 割ぐらいじゃないですか。そうですね、で成功に集まるってその地に足をつけないで、うん、なんか簡単に成功しそうだなっていうやつが集まるから質が悪いんですよ。めちゃめちゃ質が悪いんですよ、ここ、うん、だからなんか話してても疲れるんですよ ね、 そうですね。 MLM やってるとかいうやつと、うんうん、本当に成功できるの、あ俺の元々の、あこれ言っちゃやめよう。いやここまで出たのに、ここまで来たのに。これダメだと思って、ダメだと思った。いやでも MLM は稼げませんという感じだね。